野島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで。それでは第3マッチシングルスの出場選手を紹介いたします。木下マイスター東京吉村和弘選手、金沢ボート吉田正樹選手。第3マッチシングルスまもなく試合開始です。両チームの選手はコートにお入りください。ここで第3マッチシングルスのジャッジを行う審判をご紹介します。主審坂本雅代、副審太田真理が担当いたします。
皆様のクラブで会場を盛り上げていきましょう。皆様、大きなクラブありがとうございます。木下マイスターコーチの吉村選手、ゲームポイントです。
ただいまのゲームは11対8で木下ナイスサーブで吉村選手が勝ちました。ゲームカウントは1対0です。皆様のグラウンドで両選手に熱いエールをお送りください。
木下マイスター東京吉部選手ゲームポイントです。ただいまのゲームは11対9、木下マイスター代表吉村選手が取りました。ゲームカウントは2対0です。皆様のクラスでどんどん盛り上げてまいりましょう。
金沢高校吉田選手、ゲームポイントです。ただいまの点は11対5で金沢高校吉田選手が取りました。ゲームカウントは1対2です。皆様のクラスで両選手に大きなエールをお送りください。
大きなクラップをありがとうございます。
対7台、神奈川高校吉田選手が取りました。ゲームカウントは2対2。最終ゲームは6対6からのスタートとなります。ポイント10対10の有利となった場合は2点差がつくまで試合を行います。さあ、いよいよ最終ゲームです。皆様、大きな拍手をお願いいたします。
ご覧いただきましたように、第3マッチシングルスはゲームカウント3対2で木下マイスター東京吉村和弘選手、おめでとうございます。皆様、両選手に大きな拍手をお願いいたします。ここで本日の入場者数を発表します。本日の入場者数は629人です。ご来場くださった皆様、本当にありがとうございます。それでは第4マッチシングルスの出場選手を紹介いたします。木下マイスター東京松島沙選手、アナザーボート谷垣優馬選手、第4マッチシングルスまもなく試合開始です。両チームの選手はコートにお入りください。